猫が飼い主を守ろうとしてる時に見せる行動5選。特に最後は要チェック。1つ目は飼い主の前に立つ。猫は飼い主の前に立って体を使い守るような行動をとることがある。2つ目は警戒して周りを見回す。周囲に何か異変を感じると周りを見回して警戒する仕草を見せる。3つ目は飼い主にぴったりと寄り添う。飼い主のそばにぴったりと寄り添い守ろうという姿勢を見せる。4つ目は低い声でうなる。敵や危険を感じた時に低い声でうなって警告し飼い主を守ろうとする。5つ目は飼い主を前足で引っ張る。危険を感じた場合に飼い主を安全な場所に引っ張ろうとすることがある。飼い主がいつまでも猫を守ってあげよう